これは中国を襲った暴風。倒れたスクーターを起こして再度乗ろうとしたけど、暴風に煽られて倒れてしまったり、自動車から降りてドアを閉めようとしたけど、どれだけ押しても閉まらないドア。このような暴風による影響が凄まじい中国。ネットでは環境への配慮のなさから来る天罰や建物の弱さを指摘する声で溢れているという。最後は暴風に対抗する歩き方を見つけたというので見てみると、小学生の時を思い出す懐かしい歩き方。